サワディーカーズ。こんにちは、のぶーでーす。今日は9月の3日。あれ ?3 日ですよね。4日。いつも日付間違ってますね。9月の4日、水曜日です。ということで、今日はですね、NHK から国民を守る党の政党交付金についてお話ししたいと思います。よく立花さんが政党交付金、税金でお金をもらって、政党を運営していく、あと NHK で困っている人たちを守るっていうことで政党交付金のお話してますが、実際によく立花さん大体こういった形で政党交付金が配布されるっていうお話してますが、ちょっと私なりにですね計算してみたいなと思って実際に計算してみました。それを政党交付金の説明をちょっと踏まえてどういった計算をしたのかっていうのをお話していきたいと思います。まず最初に、ちょっと下の方に出しますが、政党助成制度のあらましっていうものがあります。これは総務省のホームページからダウンロードした PDF です。こちらにあるように、まず政党交付金の総額です。まあ、政党交付金とは何だっていう話は、立花さんとかもよくされてるんで、その辺はちょっと省きます。政党交付金の総額。っていうものなんですけど、毎年の政党交付金の総額は人口、直近においての官報で公示された国勢調査の結果による確定数に250円を乗じて得た額を基準として予算で定めることとされております。ということで、直近の国勢調査っていうのが平成27年になります、今のところ。その後にも一回確かしてるんですけど、まだ確定した数が出てないので、この結果になってるんだと思いますが、1億2700トンで9万4745人です。1人当たり250円なので、総額が3億1000万、全然違いますね。317億7368万7000円です。317万円が各政党に割り振られるっていう形になります。その計算方法というのが、こちらになります。まず上にある議員数割っていうものがあります。これを先ほどの317億の2分の1が議員数によって変わっていきます。議員数っていうのは届け出をしないといけないんですけど、この届け出をした政党の国会議員数のうち、その政党に属している国会議員数の割合で決まります。計算式で言うと議員数割は総額の2分の1かける届け出政党の国会議員数の合計分の当該政党の国会議員数です。もう言葉ややこしいですよね。言えば国会議員の総数のうち何割、何パーセントその政党の国会議員が占めてるかっていう割合で決まります。まあそれは単純に議員数の割合で決まるっていうことです。で、よく立花さんが今回の参議院で言ってたのが下の得票数割っていう方ですね。こちらの得票数割については、ちょっとややこしいんですけど、得票数割っていうのはさっきの議員数割が総額317億の半分だったんですけど、その半分を得票数割で割り合うことになります。その割合が衆議院と参議院でまた半分ずつ。で、さらに衆議院の小選挙区でその半分、比例代表でその半分、参議院の比例代表で半分、で選挙区で半分ということで、政党交付金2分の1のさらに2分の1が衆議院議員で、さらに2分の1が参議院議員、さらに2分の1で小選挙区比例代表で分け合って、参議院は基本的に2回あるので、この右の方に書いてるんですけど、得票割合の平均っていうことになるので、単純に考えると、先々月行われた参議院選挙で、参議院選挙で割り当てられる分の半分、その前に行われた選挙でその半分っていう形になります。平均なんで単純に半分にはならないと思うんですけど、そういった計算になります。ちょっとここがややこしいんですけれど、先月その届け出が終わりました。こちらの法務省の報道資料ということで、令和元年8月14日に交付されたものです。政党助成法に基づく政党の届け出っていうのが行われました。こちらで届け出されたのが、自由民主党、立憲民主党、
国民民主党、公明党、日本維新の会、社民党、社会民主党ですね。で、NHK から国民を守ると、令和新選組。この2、4、6、8党、8個の党が届け出をしました。届け出可能な党で言うと、あと共産党も届け出可能なんですけど、共産党はずっとこの届け出をしてない形になります。政党交付金はもらわないという方針で言ってるみたいです。なので、ここで共産党は、まあ言えば人数はいるんですけど、人数の分母からも外れるような形になります。ここで各政党が届け出した総数になります。こちらが。自由民主党が議員数で言うと398人、立憲民主党が88人、国民民主党が61人、公明党が57名、日本維新の会が27人、社会民主党が4人、NHK から国民を守る党が2人、令和新選組が2人ということになります。それぞれさっきの得票数割を出すために、右に衆議院選挙、参議院選挙、参議院選挙前回とその前々回ですね、平成28年と令和元年に行われたものの投票数をこちらで提出されている形になります。この数字をすべてさっきの計算式に当てはめたのが、政党助成金総額317億7368万7000円。実際に人口でかけると6250円になるんですが、これは切り上げるみたいですね、おそらく。ちょっとそこまで細かく読んでないと切り上げるんだと思います。その317億円をそれぞれに割ると、こういった結果になりました。この R1 って書いてる横が年間の総額だと思ってください。この辺がややこしいんですけれど、令和元年はもうすでに7月までは前の届け出で終わってます。8月分からが今回の新しい申請で支払われるようになります。なのでちょっと自民党とか元々ある政党は若干数字が変わるんですが、単純に1年間を計算すると自民党は173億です。まあ、2分の1以上いるんで、そういった形になります。得票数割が98億9500万程度ですね。で、得票数割が74億飛んで600万ぐらいですね。それを合わせると173億円ぐらいになります。それを計算していくと、なんと NHK から国民を守る党は議員数割で4972万4000飛んで80円。なんですけど、多分ですね、この下の3桁、10円単位とかは多数調整があるみたいです。得票数割がこっちが多くてですね、1億1782万2000円になります。これを合計すると年間で1億6759万6000円になります。ちなみに令和新選組は得票数割はもちろん2人2人で同じなので同じ額です。得票数割、これ間違ってた、議員数割ですね。議員数割は N 国党も令和新選組も同じです。得票数割が違って、比例代表では令和新選組はすごい得票数多いんですけど、選挙区にほぼ各県出した N 国党が令和新選組より多くなります。なので、得票数割としては N 国党が1億1787万2000円。そしてちなみに令和新選組が1億1100万372円になります。合計すると N 国党が1億6759万6000円。令和新選組が1億6100万飛んで9万6000円っていう計算結果になりました。すいません。これ本当に完全に僕独自で、独自って変ですけど、いろいろ調べて計算した結果なので、詳細はもしかすると変わるかもしれません。そのうち本当の額は発表されると思いますが、その時に見比べてみたいなと思います。で、報道で朝日新聞の参議院選後の政党交付金配分額の試算っていうことで、こちら朝日新聞の記事があるんですが、抜粋するとですね、参議院選の結果を受けた結果、2019年の政党交付金の配当分が、令和新選組が6700万、N 国党が5900万になることが分かったっていうことで、この金額と若干違うんですけど、それは丸山議員ですね。丸山議員が入ったことで変わりました。あとこの1億と全然数字が違うのは、今年の8月から12月分を試算している形になります。それは単純に12ヶ月でこれを割って、あと残り8月からなので、8、9、11、12、
ということで、4ヶ月あってますね。8、9、10、11、12、5ヶ月ですね。5ヶ月分を試算すると、こういった形になります。5ヶ月分、まあ、今年中ですね。12月までで受け取る額で言うと、N 国党が6983万1000円。そして、令和新選組が6712万3000円っていう計算結果になりました。さっきの令和新選組とはほぼ同じなんですが、さっきの報道のですね、令和新選組はほぼ同じです。なんですが、N 国党は5900万っていう試算から6900万に増えました。ここ実際にですね、議員数がもし1だった場合っていうのを入力してみると、なんとさっきの報道と同じ結果になります。5948万8000円で約5900万円っていう計算になります。で、ここを2にすると約1000万増えて6900万っていう形になります。ちょっとわかりにくいんですけど、僕なりにわかりやすくご説明したつもりなんですけど、わかりにくかったですよね。ちょっと僕もですね、実際いろいろ計算していろいろ悩んだ部分がいっぱいあったので、ちょっとわかりにくい説明になってしまいましたが、実際にどれぐらいもらえるのかなと思って僕なりに計算してみました。その結果が N 国党は6900万、ほぼ7000万ぐらいなんですけど、7000万ぐらい8月から12月分まででもらえる形になります。もちろん来年も衆議院とかがあれば数字どんどん変わっていきますが、基本的にはこの1年間で1億6700万程度のお金は政党交付金で入るっていう形になります。最後に選挙のお話をさせていただくと、1人当たり250円っていう税金が選挙の投票数によって変わってきます。250円を投票した政党にお金が入るようになります。実際に1票でいくらなのかとかというお話もあるんですが、N 国党が分かりやすいんで、これで試算すると、比例代表でこの小数点何なんですか、最後の326っていうのをドット入れてますから、全部これ小数点ですね。98万票ぐらい入ってます。ちょっと1票でいくらだったのかっていう感じの計算をしたくて試算を出しましたが、得票数割で1億1700万円です。その得票数割、こちらが比例の98万7000票なんですけど、これで獲得したのがこの下4300万ですね。小選挙区で獲得したのが152万票です。で、それで獲得した金額が7400万です。とこのゼロがややこしくなってしまってますが、ということで4300万を98万人で割ると、だいたい1人当たり44円ですね。1票当たり44円。小選挙区の方は7400万を152万人で割るので1人当たり49円ですね。ほぼ100円ぐらいがこの得票数割っていうもので政党に入る形になります。なので皆さんが今回の参議院議員選挙で投票したお金は、1年間ほぼ100円ぐらいを投票した政党に渡しているような形になります。なんですが、投票に行ってない方は投票した人に託しているような感じになりますよね、ある意味。なのでぜひ投票は行った方がいいと思いますっていうので、ぜひ締めたかったんです。ということで、ちょっとわかりにくい説明になりましたが、今日のお話は以上です。ということで、最後にもう一度言うと、N 国党は年間で1億6700万、今年の8月から12月の5ヶ月分で6983万1000円という政党交付金をいただける形になりました。いただける形って別に僕全く関係ないんで、僕がもらうわけではないんですが、実際自分で計算してみて、政党交付金の仕組みっていうのが、まあ、あんまりその辺お話ししてない部分いっぱいありますが、よく分かったので、まあ、ぜひもし気になる方は、こういう計算をしながら、どんどん自分の中で吸収していくのが面白いんじゃないかと思って、僕は計算してみました。ということで、なんか面白かったのかよく分かりませんが、もしよかったら、高評価ボタン、チャンネル登録などよろしくお願いします。あ、ちょっと最後になりますが、宜野湾市にお話している NHK の受信料の返答、まだ来てません。また来たらすぐ動画にしたいと思うので、そのあたりも楽しみにしておいてください。ということで、今日はありがとうございました。さようなら。バイバーイ。